自分を強制的に導いてくれるコミュニティに信頼して入っていけるかどうかってことなんですよ。逆に信頼してないけど入ってみて、入った中で信頼に向かっていくっていう方法もあります。ね、ですんで本当に体のことをね真剣に考えてるなら、私の手持ちのカードとしてはガチンコマッチョクラブというものが一つ、もう一つは、私と同じ年のねヨガ講師の由美子さん、こちらの方、この2つの中から選んでもいいんじゃないかなと思います。もちろん花谷龍馬さんの手打ちといいますかね、身内の中で健康のことを本気で考えて導いてくれる人がいるんだったら、その方に今をきっかけとして頼んでみるのもいいんじゃないですかね。でもただ動画のネタとして、いや太っちゃったんですよねって言ってる程度だったら別に飛び込まなくてもいいと思います。さあこれでね、自分の本心がもう見えてくるわけなんですよ。本当にそれを問題として捉えてるのか、お金を払って人にマネージメントしてもらうぐらい本当に悩んでるのか、それともいや言っただけですみたいなのかね、はっきり分かります。私は今回ね健康診断を受けてきまして、あらゆる数字が改善されたんですよ。それは2年前3年前の健康診断でかなりね危ないというふうに医師の方から診断を受けて、生活習慣を見直してくださいっていうところだったんですよね。その当時私は結構運動していたと思うんですけども、それなのにそういうことが診断結果が出るのかと思ったら、これはまずいなと思ったわけなんですよ。それで、食事なる、それから生活環境の大改革を行いました。そうすると2年がかりで数字が改善されて、残るはあとウエストを5センチ減らすことと体重を 3,4 キロ減らすっていうところまで来たんですよね。そうすると完全なる理想値になります。ただやっぱり私のこの年齢と体格と生活習慣でほとんどの人よりも優れているのは確かなんですよ。だから多くの人がね思っているけども、何かよくわかんない会社の仕事とか金稼ぎを優先して自分の体や健康をどんどんね取り返しのつかない方向に向かわしてるんだろうなってことは推察できますね。さあ花龍馬さん、30になったのかな、なるのかな、この30代に立ち向かっていくときに明らかに1年前から体膨らんでますし、改善している部分はあると思いますけども、ただねしきれていないところがビジネスにも影響を及ぼしてるんじゃないかなというふうに感じることができます。いやこれはね、花龍馬さんご自身が自覚してるんだったら新しい行動を取った方がいいと思います。少なくとも昨日やらなかったことをやってみる、昨日まで否定していたことを肯定してみるっていうね、そういう勇気ある決断、それができるかどうかってことになってきます。さあ全部をまとめますよ。半分サラリーマンの、それはみんなほとんど一緒だと思います。誰かに決めてもらわないと、誰かに指示されないとできないことってあるんですよ。今回の動画もその一つかもしれません。私のこのちょっとね言い過ぎたかもしれないこの動画のアドバイスが本当にすんなりと受け入れられるのか、それともいやいやまあ考え方の一つだよねっていう風になるのか、それも自由です。私も自信があって言ってるわけではありませんけども、まるでね自分自身に言い聞かせているように言います。誰かに自分の人生を誘導してもらわないといけない部分もまだ残ってるってことなんですよ。全部が全部自分一人で考えて決断して行動する、それができないから不都合が起きてきて、健康、体力、将来、収入、自分のビジネスにも行き詰まりを感じることがあるんですよね。まあ YouTube をやってるから YouTube なりに言わせてもらうと、チャンネル登録の伸びが止まってるってことは、自分が YouTube からお呼びじゃないよって言われ始めているってことなんだろうなと私も思ってます。さあ今回のブレインバスターいかがでしょうか、届いたでしょうか。それではまた次回の動画でお会いしましょう。